今回の動画ではエディットページでインスペクタの各パラメータについて解説します。長編動画となりますので、お時間のない方は再生速度を上げてのご視聴をお勧めします。またチャプターも設定しております。ご自身で知っている項目は飛ばしながらご視聴ください。それでは始めていきます。インスペクタとはこの箇所のことを言い、選択したクリップの詳細な設定・調整を行うためのプロパティ管理パネルです。まず一番上の変形から解説します。もしこのように表示されていない方は、変形の文字をクリックすると展開します。またタイムラインを広げたい方は、このアイコンをクリックすると、インスペクタの表示領域を小さくすることができます。ズームは映像・画像を拡大・縮小するパラメータとなります。このように値の上で左クリックした状態で左右にドラッグすることで値の調整が可能です。また値の枠をクリックで選択し、枠が赤色になったらダブルクリック。左右の矢印キーで位に移動ができ、上下の矢印キーで値を調整することができます。この矢印キーでの調整は全てのページで使用でき、とても有効です。元に戻す場合は、ズームの文字をダブルクリック、または右にあるこのアイコンをクリックすると戻ります。このアイコンはリンクアイコンで、縦横のズーム値がデフォルトでは連動して変化します。クリックすると解除され、このように横のサイズのみ、または縦のサイズのみと調整が可能となります。またクリックするとリンク状態に戻ります。拡大縮小するとビューアーの真ん中を中心に拡大縮小します。これはアンカーポイント、軸がデフォルトでは中心にあるためです。ビューアー左下にあるこのアイコンをクリックし、変形を選択します。この中心にある点がアンカーポイントです。仮にこのようにインスペクタでアンカーポイントを左下に移動し、ズームで拡大縮小すると、今移動させたアンカーポイントを軸にして拡大縮小します。ビューアー上でクリックしてドラッグでも自由に移動することができます。インスペクタのアンカーポイント XY と連動しているのがわかります。この角にある点をクリックして内外に動かすと、このように映像を拡大縮小することができます。インスペクタのズーム値と連動しています。角の点はどこを選択しても同じです。左右にある点をクリックして内外に動かすと、このように映像の横幅を拡大縮小することができます。インスペクタのズーム X と連動しています。上下にある点をクリックして内外に動かすと、このように映像の縦幅を拡大縮小することができます。同じようにインスペクタのズーム Y と連動しています。位置は映像画像の位置を調整するパラメータとなります。X が左右の動き、Y が上下の動きになります。まず X の値の上でクリックし、左右にドラッグ、または矢印キーで左右の値の調整が可能です。Y の値の上でクリックし、左右にドラッグ、または矢印キーで上下の値の調整が可能です。元に戻す場合は1の文字をダブルクリック、または右にあるこのアイコンをクリックすると戻ります。ビューアー上でも位置調整が可能です。ビューアー左下にあるこのアイコンをクリックし、変形を選択します。ビューアー上で左クリックし、そのまま前後左右にドラッグで位置調整が可能です。1の文字をダブルクリックで元に戻ります。回転の角度はスライダーを動かすとこのように回転します。中心であるアンカーポイントを軸に回転します。アンカーポイントを左に移動すると、このように移動したアンカーポイントを軸に時計の針のように回転します。次のピッチ、要は平面的な素材を疑似的に 3D 空間で回転させ、立体感を演出する機能です。ピッチは中心を軸に横軸で回転し、要は中心を軸に縦軸で回転します。
このピッチ用は私はあまり使いません。フュージョンに行けば 2D のメディアを 3D 空間に持ち込んで編集が可能です。エディットページで疑似的な 3D 空間で映像を回転させるにはエフェクトを適用することをお勧めします。エフェクト一覧から DVE をクリップに適用します。またはシフトとスペースキーを同時に押すとこのようにエフェクト検索画面が現れるので、ここに DVE と入力、文字をクリックまたはエンターキーで再生ヘッドの位置にあるクリップにエフェクトが適用されます。するとこのようにワイプ映像が一瞬でできます。このポジション XY と Z ポジションをダブルクリックでクリアします。またボーダーを展開し、ボーダーブレンドを0にします。回転を展開し、この XYZ で調整します。X を動かすと横軸で回転します。Y を動かすと縦軸で回転します。Z を動かすとこのように回転します。またビューは左下からフュージョンオーバーレイを展開し、このピボットとはアンカーポイント、軸のことでビューアーには緑色のバッテンで表示されます。仮に真下に移動すると、X ではこのように、Y ではこのように、Z ではこのように回転します。左に移動すると、X ではこのように、Y ではこのように、Z ではこのように回転させることが可能となります。次は反転です。映像画像を左右上下に反転させることができます。左のアイコンを押すと左右を反転させることができ、右のアイコンを押すと上下を反転させることができます。次は AI スマートリフレームになります。ダヴィンチニューラルエンジンが動画内の被写体を自動で認識し、被写体が動いても最適な構図を維持するようにカメラワークを自動で生成します。このように横長の映像から縦長映像を作成する場合、被写体が構図から外れてしまいます。ここで AI スマートリフレームを展開します。まず関心対象とは画面に映したい被写体のことで自動参照ポイントの2択になります。とりあえず自動で進みます。モードは自動パンのみ、横の動き、ティルトのみ、縦の動きの3択でとりあえず自動で進みます。最後にリフレームアイコンをクリックで解析します。ダヴィンチがオートで被写体をビューアーの中央に配置してくれる機能になります。このアイコン、キーフレームトレイを表示を展開すると、この点は1のキーフレームなのですが、複数打たれているのが確認できます。キーフレームの詳しい説明は今後作成する動画で解説する予定です。このような映像で被写体が複数ある場合は、関心対象を参照ポイントにし、ビューアー上で対象に視覚を合わせます。リフレームすると対象の被写体をビューアー中央に配置してくれます。続いてクロップになります。クロップの文字をクリックすると展開します。左右上下クロップがあり、このように映像画像の上下左右を切り取ることができます。ソフトネスで切り取った境界線をぼかすこともできます。イメージの位置を維持ですが、映画風に映像をクロップしてみます。このまま変形から拡大縮小するとこのようにクロップした範囲も含めて映像が拡大縮小されます。イメージの位置を維持にチェックするとクロップした範囲を維持して映像が拡大縮小されます。例えばこの映像をクロップしズームでサイズを縮小します。下のトラックに映像を配置するとワイプ映像が作れます。便利なワイプエフェクトがあり、エフェクト一覧からピクチャーインピクチャー、
またはシフトスペースキーでピクチャーインピクチャーを適用します。簡単にワイプの作成が可能です。角の丸みのスライダーで枠の形の調整も可能です。上クロップ、下クロップを調整することで、このように映像を映画風の画角に見せることができますが、ダヴィンチには便利な機能があります。上のタイムラインから出力ブランキングを展開、2.35 を選ぶことでも映画風の画角で作成することが可能です。タイムラインの先頭にエフェクト一覧からトランジション、センターワイプを適用します。角度を90度にすると、このように上下にアニメーションをさせることができます。末尾も同じようにトランジション、センターワイプを適用し、角度を90度にします。反転にチェックすることで、このように徐々に閉じる表現が可能になります。次はダイナミックズームになります。これはタイムラインに配置した映像画像クリップに開始点から終了点へズームイン、ズームアウトするアニメーションを自動で作成する機能となります。ダイナミックズームの文字をクリックし展開します。文字の左側をクリックするとこのように赤くなり、ダイナミックズームが有効となります。このまま再生するとクリップの開始点から終了点まで画像がズームアウトします。反転をクリックするとクリップの開始点から終了点まで画像がズームインします。イーズデフォルトはリニアになりますが、イーズイン、イーズアウト、イーズイン&アウトで拡大縮小する動きに緩急がつけられます。ビューは下にあるアイコンからダイナミックズームを選択します。緑と赤のラインが表示され、緑がズームの開始点、赤がズームの終了点となります。またこのようにビューアー上で画角の調整が可能で、例えばこのように配置すると極度に拡大することも可能です。またこのように配置すると映像画像を右から左へ移動させることも可能です。このダイナミックズームは一つのクリップの範囲でズームします。クリップの特定の範囲だけをズームするには、クリップをカットして範囲を選択します。ここにダイナミックズームを適用すれば、このようにこの範囲のみ適用できます。クリップ間をまたいで使う場合は調整クリップを利用します。まず調整クリップとは下のトラックにあるすべての映像画像に対してまとめてエフェクトを適用できる透明なクリップです。エフェクト一覧からこのようにドラッグして調整クリップを映像クリップの上に配置します。またはシフトとスペースキーから調整クリップを検索し映像クリップの上に配置します。今は何もない透明のクリップのため下のトラックにある映像は変化しません。クリップの長さを自由に調整することもできます。調整クリップを選択し、インスペクタのズームで映像を縮小してみます。また1で右に移動します。下にある映像が上にある調整クリップのエフェクトの影響を受け、縮小され1も右に移動しています。調整クリップを選択し、ダイナミックズームを適用します。この調整クリップの範囲でクリップ間をまたいでズームすることが可能となります。何か特定の箇所を強調して表現したいときなど有効な機能となります。この調整クリップはインスペクタのパラメータだけでなくエフェクトも適用できます。例えばビネットを適用します。このように調整クリップの範囲でビネットの効果を与えることが可能です。次は合成です。これは重なり合った複数のクリップをどのように混ぜ合わせるかを設定する機能になります。
代表的なものを紹介します。シフトスペースキーからテキストプラスを配置します。テキストを入力し、変化がわかりやすいよう太めのフォントを選択します。バージョン21からこのアイコンでフォント管理ができるようになっております。フォントカラーはデフォルトの白のままで、レイアウトに移動し、背景カラーを黒に変更します。この設定を選択し、合成モード、デフォルトはこのように通常となっております。これはクリップを重ねて配置すると、上のクリップが下のクリップを覆い隠します。スクリーンに変更します。このように黒い部分を透明にし、明るい部分を重ねます。黒背景のフリー素材などダウンロードした場合、背景を透過するのに有効です。次は定山に変更します。白い部分を透明にし、暗い部分を重ねます。これも白背景のフリー素材をダウンロードした場合など、背景を透過するのに有効です。オーバーレイを選択します。コントラストを強調しながら下のトラックにある映像と自然に馴染みます。次は前景アルファ、反転アルファの3つになります。これはエディットページでマスクすることができる機能になります。まずマスクとは映像画像の特定の箇所を表示させたり逆に隠したり、特定の部分だけにエフェクトや色補正をかけたりする機能となります。通常ダヴィンチではこのマスクの機能を使う場合、フュージョンページ、カラーページを使いますが、このエディットページでもこの前景アルファ、反転アルファを使い簡単なマスク機能を使うことができます。やり方は今のテキストプラスレイアウトに移動し、黒背景を透明に戻します。そして映像クリップの下に配置します。当然下に配置したテキスト文字は上に配置した映像クリップに覆い隠されているので表示されません。ここで合成モードから上の映像クリップを前景、下のテキストプラスをアルファに変更すると、下にあるテキスト文字の形で上にある映像クリップを映し出すことができます。次は合成モードを反転アルファにすると、下にあるテキスト文字の形で上にある映像を隠すことができます。テキストばかりでなく、例えばメディアプールにあるこの画像を配置します。合成モードをアルファに変更すると、この下にある画像の形で上にある映像を映し出すことができます。これは画像だけでなく映像も使えます。メディアプールにあるグリーンスクリーンの映像を配置します。シフトスペースキーからエフェクト 3D キーヤーを適用します。ビューは下から OpenFX オーバーレイを選択し、インスペクタでエフェクトを選択。このアイコンをクリックし、ビューア上で緑色の箇所をクリックすると透過されます。まだメディアの縁に緑色が残っているので、スペル除去のスライダーを上げると緑色がなくなります。合成モードをアルファに変更すると、この下にある映像の形で上にある映像を映し出すことができます。反転アルファにすると、この下にある映像の形で上にある映像を隠すことができます。次は速度変更になります。インスペクタにある速度変更の文字をクリックして展開します。これはクリップを選択し右クリック。このクリップの速度を変更と効果は同じです。まず方向ですが、デフォルトでは右向きの矢印に設定されております。これは映像が順方向に再生されることを意味しております。クリップを選択し、左向きの矢印を選択すると、映像は逆方向に再生されます。順方向に戻します。
隣にある雪の結晶みたいなものはフリーズフレームとなります。フリーズさせたいフレームに再生ヘッドを移動し、この雪の結晶をクリックすると、再生ヘッドの位置でクリップがカットされ、以降のクリップがフリーズします。何かを強調したいときによくフリーズフレームを使います。このフリーズしたクリップを途中から再生させるには、必要な長さを取り、クリップをカット。以降のクリップを選択し、右クリック、クリップの速度を変更を選択します。このフリーズフレームのチェックを外すと、このように映像は続いて再生されます。次の速度を変更は映像クリップの速度を変更することができます。デフォルトでは 100% の速度で再生されます。クリップを選択し 200% にしてみると、2倍の速さで映像が再生されます。逆に 50% にしてみると、このように 0.5 倍速の速さで映像が再生されます。クリップの途中から速度を変更するには、速度を変更したいフレームに再生ヘッドを移動し、右上のダイヤのマークをクリックします。このダイヤのマークをキーフレームと言います。色が赤く変化します。この状態で速度を 200% にすると、この再生ヘッドの位置から倍の速度で映像が再生されます。今の状態だと急に速度が変わる状態で不自然な映像となります。改善するにはタイムライン左上のこのアイコン、キーフレームトレイを表示をクリック、もしくはビューアー上のキーフレームをクリックします。どちらでも同じです。今回はタイムライン左上にあるこのアイコンから設定します。まず点々点からパラメータをキーフレーム付きで表示を選択します。この点が今設定したキーフレームの位置になります。左角のアイコンをクリックし、リタイム速度の左側にあるこのアイコンをクリック。今設定したキーフレームの動きが確認できます。ここが直角に曲がっており、ここを起点に急速に速度が上がることを意味しております。緩急をつけるには下からドラッグし2点のキーフレームを選択。この上のアイコンからイーズの選択が可能です。今回はイーズイン&アウトを選択します。再生すると自然な映像に調整することができます。もう一度このキーフレームトレイを表示をクリックすると画面が閉じます。ダヴィンチにはもう一つ速度を変更する機能があります。この機能が一番高度な速度変更を行える機能となります。クリップを選択し右クリック、リタイムコントロールを選択します。クリップ下にあるこの箇所をクリックし、速度を変更からスロー再生、早送り再生のパーセント選択ができます。またこのようにクリップの上部を伸縮することでも、スロー再生、早送り再生の調整をすることが可能です。注意するところはクリップの下を選択して伸縮すると、ただ単にクリップをカットすることになるのでお気をつけください。クリップの途中から速度を変更するには再生ヘッドを変更するフレームに移動し、速度変更点を追加を選択します。この上部をクリックしてドラッグすることで速度の変更が可能です。下をドラッグすると速度は変わらず速度変更点が変わるので注意してください。速度変更点はこのように複数設定することも可能です。削除する場合はこの速度変更点を削除を選択してください。フリーズフレームを選択すると、再生ヘッドの位置から2秒間フリーズし、ま
また再生が始まります。フリーズ時間を調整するには、この上をクリックし、そのまま左右にドラッグで調整が可能です。このタイムラインフレームレートは30フレームで、この映像クリップは30フレームの映像です。50% にスローにすると、ここに表示されている通り、1秒間に15枚の静止画しかなく、ダヴィンチは同じ静止画を2回続けて映し出し、30フレームに調整します。再生するとこのようにカクカクした映像となってしまいます。1フレームずつ再生ヘッドを動かすと同じ静止画が2回表示されているのが確認できます。これを改善するには下にあるリタイム&スケーリングを展開します。リタイム処理をオプティカルフロー、動き推定を AI スピードワープ速度優先に変更します。これはダヴィンチの AI 機能が足りなくなったフレームを自動で生成してくれます。再生するとこのように動きません。このオプティカルフロー AI スピードワープは適用すると処理が重いのでキャッシュを作成する必要があります。作成方法はまず上の再生からレンダーキャッシュがスマートまたはユーザーであることを確認します。スマートの場合は自動でキャッシュが作成されます。ユーザーの場合はクリップを選択し右クリック、フュージョン出力をレンダーキャッシュ、カラー出力をレンダーキャッシュの2つがあります。フュージョン出力をレンダーキャッシュをオンに、カラー出力をレンダーキャッシュをクリックで選択します。どちらも作成します。通常はフュージョン出力をレンダーキャッシュのみで滑らかな再生ができるはずなのですが、私の環境では動かないので2つともキャッシュを作成します。クリップの上に表示された赤線が青色に変わるとキャッシュの作成が完了となります。再生してみると先ほどの映像と異なり滑らかな映像になっております。1フレームずつ再生ヘッドを動かすとこのように同じ静止画が2回表示されず、ダヴィンチの AI 機能が足りなくなったフレームを自動で生成したことを確認することができます。このタイムラインをリップルですが、デフォルトはチェックがついてません。クリップの速度を上げるとこのようにクリップは短くなります。クリップの速度を下げると本来はここまでの長さになるはずなのですが、このようにクリップの長さは変わらない設定になります。チェックをつけクリップの速度を上げるとクリップは短くなります。次はクリップの速度を下げるとクリップの長さも変わる設定になります。通常はデフォルトのままチェックをつけない状態が良いかと思います。ピッチ補正はクリップの再生速度を変更した際に音の高さが変わらないようダヴィンチが自動で調整する機能です。このクリップは私の音声データになります。ダヴィンチの AI 機能が足りなくなったフレームを自動で生成したことを確認することができます。デフォルトのチェックをつけたままの状態で速度を 70% に落として再生します。ダヴィンチの AI 機能が足りなくなったフレームを自動で生成したことを確認することができます。次は速度を 150% に上げて再生します。ダヴィンチの AI 機能が足りなくなったフレームを自動で生成したことを確認することができます。声の高さを自動で調整してくれます。今度はチェックを外して速度を 70% に落として再生します。ダヴィンチの AI 機能が足りなくなったフレームを自動で生成したことを確認することができます。次は速度を 150% に上げて再生します。ダヴィンチの AI 機能が足りなくなったフレームを自動で生成したことを確認することができます。このように変な声になります。用途により使い分けてください。次はスタビライゼーションになります。これは手ブレ映像を自動で解析し補正する機能になります。手ブレのある映像を用意しました。映像クリップを選択しモードを展開すると遠近、遠近なし、縦横のみの3択があります。デフォルトは遠近になっており、このままスタビライズをクリックします。解析が始まります。
再生すると先ほどよりブレを軽減することができますが、歪みが生じ若干不自然です。この各モードの意味ですが、遠近は補正する映像クリップのブレの動きが横の動き、縦の動き、ズーム、回転に加え歪みがある場合に選択します。最も強力な補正モードになりますが、映像が不自然に歪むことがあります。遠近なしは補正する映像クリップのブレの動きが横の動き、縦の動き、ズーム、回転のある場合に選択します。縦横のみは補正する映像クリップのブレの動きが上下左右の動きのみの場合に選択します。この映像はもともと歪みはないので、遠近なしで再度解析します。先ほどより自然な結果に補正されました。試しに縦横のみも解析してみます。このような結果になりました。基本一度デフォルトの遠近で解析し、不自然な歪みが生じた場合は遠近なし、縦横のみを選択して再度解析し、ご自身の目で確認することをお勧めします。下にあるパラメータでこのズームにチェックがついてますが、基本このままで使用します。チェックを外すとこのように上下左右の映像が途切れてしまいます。スムースは値を上げるとカメラの動きがより滑らかになります。強度は補正の強度を設定します。デフォルトでは最大の1となります。0にすると補正はされません。手ブレ補正の強度の調整に使用します。カメラロックにチェックし、遠近で解析すると全くカメラの動きのない映像を作ることもできます。ただしこの映像の場合、左右の歪みはひどいので使えません。遠近なしで解析すると、先ほどより歪みは軽減されます。各モードで解析し、最適値を選択してください。注意点として、スタビライズの文字をクリックして解析、このモード以下のパラメータを調整した場合、解析は一旦リセットされてしまいます。よって再度解析する必要があることに注意してください。次はレンズ補正になります。これは広角レンズの撮影時に発生する映像の歪みを補正する機能です。アクションカメラやドローンで撮影した際のエッジの湾曲を直し、まっすぐに見えるよう調整します。この映像は以前 GoPro で撮影した映像になります。タイムラインで対象のクリップを選択し、この解析ボタンをクリックすると、ソフトが映像を解析し、自動で歪みを補正します。歪みのスライダーを左右に動かすことで補正の強さを手動で微調整したり、あえて歪みを加えたりすることが可能です。次はリタイム&スケーリングになります。上の2つ、リタイム処理と動き推定がリタイムに関わる設定項目となり、下の2つ、スケーリングとリサイズフィルターがスケーリングに関わる設定項目となっております。まずリタイムですが、これは映像クリップを速度変更です。スローモーションや倍速再生をした際のコマとコマの間をどう埋めるかという処理品質を設定します。デフォルトではプロジェクト設定になっております。展開するとニアレスとフレームブレンド、オプティカルフローの3択があります。右下のプロジェクト設定アイコンをクリックしてマスター設定の一番下にフレーム保管の設定があります。ここで選択されている設定が先ほどのインスペクタのプロジェクト設定に適用されます。私の場合はリタイム処理はニアレスと動き推定は標準、速度優先になります。ニアレスとは隣り合うフレームをそのまま重複削除します。処理は早いのですが動きがカクつきやすいです。フレームブレンドは前後のフレームを重ねて不透明度で合成し、残像のような効果で滑らかに見せます。オプティカルフローは AI がピクセルの動きを解析し、存在しない中間フレームを生成します。最も滑らかな映像になりますが、負荷が高くなります。基本ここの選択は一番自然な映像を生成するオプティカルフローをお勧めします。下の動き推定とはリタイム処理でオプティカルフローを選択した際の解析アルゴリズムの選択になります。いろいろありますが、基本ここの選択は AI スピードワープ速度優先をお勧めします。
AI スピードアップ品質優先もありますが、さらに負荷がかかり、速度優先と比較してもそれほどの違いはないと感じます。次は AI スーパースケールになります。これは AI を用いて低解像度の映像を高解像度化する機能になります。AI スーパースケールの文字をクリックして展開し、ここをクリックして赤くします。スーパースケールを展開すると2倍、3倍、4倍とあり、強化と名前についているものが AI を用いての高解像度化する機能になります。2倍強化、3倍強化、4倍強化とありますが、2倍強化が一番精度が高いように感じます。このタイムライン設定は 3840×2160 の 4K で、素材の解像度は 1280×720 の HD です。当然現状でも素材は粗いのですが、拡大してさらに粗くします。ここで2倍強化を適用すると、このように画像が鮮明になります。また、このスライダーでシャープネス、ノイズの除去を調整するとさらに鮮明になります。この処理はパソコンに大きな負荷がかけるので、このようにカクカクした映像になってしまいます。キャッシュを作成します。作成後はスムースに再生されます。この機能を使用することで、昔撮影した低解像度の素材を現代の 4K プロジェクトになじませたり、映像をズームアップする際の画質劣化を抑えたりすることが可能になります。これでインスペクタの各パラメータについての解説は終了です。今後の動画ではキーフレームを使いアニメーションを設定する方法について紹介する予定です。長時間のご視聴ありがとうございました。